各駅停車船橋行きが6両編成で参ります。安全のため電車が停車するまで黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。新柏市は黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。船橋行きです。ドアが閉まります。ご注意ください。まもなく1番線に各駅停車柏行きが6両編成で参ります。安全のため電車が停車するまで黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。1番線に各駅停車新柏市は黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。柏行きです。